こんにちは。365日レトルトカレーを食べ続けるおっさんです。今日はスパムカレーを食べてみたいと思います。沖縄ホーメルさんのレトルトカレーです。ホーメルフーズといえば、よく見るあのスパムの缶詰 の会社なんですが、まあ、そちらの正式なレトルトカレーということで、私は普段スパムはほとんど食べないですね。このレポートの前にネットでちょっと見てたんですが、スパム料理ということで検索しましたら、例えばクックパッドなどにもスパムカレーっていうのは何点か並んでました。まあ、カレーに入れた時にどんなお味になるのか興味があります。それでは早速準備します。スパムカレーが出来上がりました。ではいただきます。角切りのスパムがたくさん入ってます。とても特徴的な味わいだと思います。スパムの塩気が効いてて、少し塩辛いんですけど、なんて言うんでしょう、なんとなくなんですが、沖縄の香りというか、そういうものを感じます。イメージで申し上げるんですけど、今の季節、これからの季節にぴったりなんですが、夏のカレーというそんな感じがします。完食しました。ごちそうさまでした。このカレー一番印象に残るのは、塩辛さですね。とても沖縄らしいというか、先ほども言いましたけど夏らしい、汗をかいた後に食べるにはもってこいっていった感じのカレーだと思います。沖縄の家庭料理っていう感じもしますし、ご覧の皆様には一度お召し上がりいただく価値のあるカレーだと思いますので、おすすめします。はい、それではまた明日お会いしましょう。さよなら。現在のランキングをどうぞ。